マスオ TV でーす。はい、皆さん今日はですね、ある YouTuber のお宅に来ました。果たして皆さん、もうこの状態でね、誰の家か分かりますでしょうか。ヒントはですね、まず下、もうね、床がめっちゃいい床、そして溜まっているゴミ、そしてこの大きな鏡ですよ。あれ、大きな鏡に今一瞬誰かが、あれあれ誰かが見えるぞ。一体あれは誰だ。ということで今回はこちらの YouTuber のお宅に来ました。ジュン、ヒカキンでーす。ハハハハハ、ヒカキン宅へようこそ。ヒカキンの家に実は初めて来ました。そうだよ、ここに僕住んでもう1年3、4ヶ月くらい経つんですけど、うん、来てなかったんですよ。そうだね、そう、その前の家は全部行ってたけど、そうだね、この家になってからはね、まあ事務所で会えるから別にわざわざ家に行くよってそうそうないんですよね、うん、そう、で、ちょっと前にマスオさんち初めて行って、そう、来たわけです。ヒカキンの家行っていいってことで、今日はね、皆さんにヒカキンの家をね、余すことなくお見せしていけたらなと思います。どうぞどうぞ。あ、まずここでも見ますか。あ、もういい、ここはやばいですよ。てかね、めっちゃでかいからやばい。ここがもう、はい、うちのメイン、メインになってる。メイン？ここメイン。見た見た、これ動画でなんかさ、ニュースになってたよこれ。そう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 。あ、でもちゃんと使ってるからね。ちゃんと使ってるんだね。使ったり、あの、うん、お裾分けしたりしてる、あの人に。え、じゃあ俺持って帰っていい？全然いいよ。たまにね、あのトイレットペーパーなくなってやばくなるんだ。全然いいよ、ちゃんといいトイレットペーパーだから。で、なんかね、劣化するかと思ったらね、うん、やっぱ1年、2年や多分。あ、それ全然しなそう、うん、しない、全然いい感じ。うわ、こっちまで並んでる。でも倒れてこないんだね、ちょっとやばいよね、これ、うん、これわかる、このさ、もうなんかね、ちょっと右にこう、こう、そう、こう来てるんだよ。あ、やばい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 。で、そう、これやばい、上をちゃんとこう、常にこうね、うん、こうやるようにしてる。え、これちなみにだけどさ、うん、地震とかやっぱ東京来るじゃん。あ、でもそれ耐えてるってことだね。耐えてるんだね。耐えてるんだけど、一、うん、回このトイレの、うん、この背もたれのここもあったんだけど、あ、普通に動画撮らずに、うん、へーっつってってしたら、バーンってきた。で、ここはもう積み上げないようにした。あ、積み上げないように。そうそうそう。では続いて、リビングに行きたいと思います。どうぞ。おぉー、すごいよ。いやいや、別にそんな。いや、あ、ここが、そうです、ここです。うわー、いつもここで撮影してんだ。ここで、こうやって、うん、はい、マスオでーす。いや、マスオじゃねえから。ハロー YouTube ってやってますね、こうやって。っていうか広っ。そうですか、めちゃくちゃ広いっす。嬉しいな。うん、だって皆さん見えてるのここだけでしょ。あっちいいんだよね、そしてね、ほらこっちまであるんだよ、キッチンまで。意外とこういう仕方あんましてないかもしれない。してない、これやばい、大丈夫、やばくないよね。あの、もうね、NG とか知らないよっていう感じでね。あの、後から行ってねっていう形で。だいぶ掃除したから、これ。掃除した、はい。え、それ何？あ、これ最近買ったの、すげえ高いイチゴの箱。これね、ニュースになってた。そう、もったいなくて捨てれない。うわー、美人姫。そう、美人姫。で、これが、うちのね、代々伝わるバナナですね。バナナか。そう、これはまだまだ熟し足りてないんで熟してます。あ、さらにやるの。動画でやってたやつよね。そうだよ。そう、ただ僕ね、バナナ結構腐っても食う男なんで、まだ余裕。でもまだこれ全然美味しいところだよね、ちょっとね。ちっこいやつ行ってみるから。もうなんか、しなびてこれ細くなってっからね、この。やばいよ、この細くなり方やばい。でもね、バナナで、バナナすことないよ、ね、全然。え、これまだ美味しいぐらいじゃない？でしょ。うん、大丈夫大丈夫。うん、あ、ヒカキンがこれから食べるようです。ドンキーコング、ドンキーコング。どう？うん、ちょっと柔らけえな。でもまあ美味しいわ。でも柔らかいぐらいがうまい。美味しい。うん、あ、そして、まあ、ヒカキン食べてますけどね、僕これ気になった。うん、このトースト、これね、めちゃくちゃいいとか、なんか言ってました。これマジでいいよ、マジでいい。うん、あのね、うん、これがついてくるんですよ、このちっちゃいコップ。うん、で、これに水入れて開けて、パン入れて、うん、ここにジャッて入れるんだよ、水を。ほぉー、から焼くとふんわりとサクサクで焼けるんだよ。へぇー、素晴らしい。いいなぁ、買いたいわ。そう、あれ、これ絶対これにした方がいいよ。うん、買う。ちょっとダイエット終わったら買うわ。うん、うん、今ダイエット中なんでね、食えないんですけど。はい、ちょっとキッチンこう映しちゃいましたけどね、うん、ヒカキンがね、バナナを食べてる間にね、皆さんにね、こっちのリビングをね、ほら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 、これテレビだね。これ100何型？いや、そんなない。あ、そんなない。81型かな。あー、でかい。
すげえ。そしてまあね、こっちにはキャラクターたちがちゃんと、あ、ちゃんと、え、これ誰の？これ小室哲哉さん。ああ、そう、一緒にこの前、そう撮影した時の。ああ、すごい、ちゃんと。あ、こういうのってね、そう、紹介したものとか、うん、1個前の家で結構後ろ棚があったから。そうだね、奥に飾っといた子たちだね。あー、懐かしい、ちゃんと。てか自分でも思ったけど、こいつ懐かしいな。これスパイダーマン？こいつ昔ね、ソファーにこう、はめてたんだよね、こういうとここうやっていつもいたんだよ。だからちゃんと、でもね、ぬいぐるみとかも一切捨てずに全部取ってあるから。あー、ちゃんとね。そう、結構溜まってっからね。そう、その結果、どんどん広いところに引っ越していかないとダメになっていくから。そう、今ね、皆さん、めちゃくちゃ広いから。もうどんどん強調していくよ。あ、ちゃんと。そうだよ、すごいね、これすごいよ。ヒカキンがこの今紹介した中で一番高いやつって何？うん、すごい聞かれたことねえな。一番高いのね。テレビだね。テレビ。あ、うん、このテレビ？そう。これちなみにおいくら万円？ズキュン入ります。口と、うん、口の修正とズキュン入ります。おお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 お。すごい値段だね。ジジイになるまで使うんで。驚きの、あー、やっぱ値段、いい値段すんだね。そうなんです。ところに、ところにおかしいやつがいる。コーヒー飲んでるけど。ずっとブラックコーヒー飲んでる。やばいよ。体調気をつけて。はい、そうだね。ということで、ここですね、こちらがヒカキンの編集部屋でございます。そうですよ。うわ、あ、もう色、見どころが多すぎる。ちょっといろいろ。あ、これスイッチやべえな、ちょっとツバがついてんな。あの、なんかね、ファーとか動画でやってるから、ちょっと若干やばいっすな。やばいやばい、ちゃんと見とこう。あとで見とこう。そうだね、こういう部屋。そうだね、こっちにはね、やっぱ音の反響違った。なんか動画でさ、ね、ビフォーアフターやってたの、ね、全然違うんだよね。やっぱなんだろう、物多ければある程度響かなくなるんだけど、うんうんうん、ゲームで声響いてるとすげえ聞き取りづらいんだよね。あー、だ、本当はなんかこういう、何、マイクで撮った方がいいんだけど、ビデオで撮りたいじゃん、なんか。そうだね。そう、そうなるとここに置こうかなっつって置いちゃったね。下にはこれ、あのマックス PC です。マックス、そう。いやー、スーパー PC いいね、スーパー PC。 ただね、スーパー配線素人だからもうなんかショートしそうなんだよね。まあでもね、難しいよね。そうだね。でもこのスーパー PC、エイリアンウェアのやつ、これマスオさんの動画見て買ったから、ね、え、マジで。うん、マスオさんの紹介してるやつでなんかクーポンあったから、うん、あー、そうだそうだ、あのクーポンの数字で普通に買ったから。1ね、そう、はい、視聴者としてね、視聴者で買ったんだね。あ、おっつって。あ、よかった、俺の動画ちゃんと効果あったわ。で、これがあれだ。え、これ使うの？これね、まだ全然使ってないのやつ。そう、でもなんかこれすごいいいやつなんだよね、うんうんうん、このなんだろう、カメラを本当はここに置くんだよね。ああ、そう、あ、なんかね、ビューティー系って感じがする。そうだね、うん、あの海外の人が使ってるのを見て買ったんだけど、あ、やべ、なんか目キラキラする、ね、ついてないよね。ちょっと明るすぎ、まあ、あ、ね、これで十分なんでね、正直。あ、こういう小型のやつ使ってるんだ。これもうゲームズの初期から使ってる、ね、超安くのに一回も壊れない。へえ、白とあの黄色で切り替えられるのが、切り替えられるのがいい、ね、でホラーゲームするときはこれ白。ああ、顔テカったりしないんだね。俺顔すぐテカっちゃうんだよ。まあ、テカっても暗いよりいいから。ああ、確かに、テカっちゃうテカっちゃう、白いから反射するんだと思う。はい、ということでね、今回はヒカキンのね、お家をこう探検してきました。あ、いや、ドキドキしましたよ。いや、すごい。あの動画にね、どうしてもできないっていうところもね、なくはないかった。怪しいみたいな、それ、うん、すごい、いい。まだお部屋があったんですよ。掃除できてる、うん。じゃあ最後に、最後に、はいはい、ここで質問したいと思います。はい、このお家、家賃おいくらでしょう？おいくらなんだ？言えねえ、いくらなんだと。ただ、うん、僕は YouTuber をやってなかったら、うん、全然ワンルームに住んでる。あ、正直、これスタジオなんです。ここは、ここはスタジオ、スタジオ兼住居なんです。あ、住ね、スタジオだから。そうだから、そこは YouTuber 一番、お金をかけるべきだ。そうだ、そうだ、思って奮発して、家賃は、家賃は、おおマジ？あー、まあ今ズキュン入ってますから。ズキュン、あのね、あの、うん、ネットとかでなんかね出てくるけど、それより低いから。いやー、それ嘘だから。すごいね。あ、そう、うん、まあでもそれ以外に、うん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 、なんだろう、お金使わないからね。まあ使わないよね。そう、
あんまりあの YouTuber そんな欲しいものがないとか結構無欲な人が多い。そうだからね、結構見ててもうちょっとなんかいや、ほんとそうなんだよね。もうちょっと使ってもいいんじゃないっていう人だらけ。そう、別にそんなにいいところでお食事したいっていう人もそんないないし、いないし、あのお酒をワンバンワーワー飲みたいっていうタイプもいないし、いないんだよね。だから芸能人とすごい対照的な人たちだと思う。もちろん芸能人でもパーティーとか行かないような人もいるかもしれないけど、うん、それ以上に大半がそういう感じかな。そうそうそう、飲み行こうぜとか言う人がまずいないよね。はい、いや今日はありがとうございました。いやいやいや、こちらこそ。いやなんか引っ越したいなってちょっと思っちゃうようなそんな部屋でしたね。引っ越しはいいですよ、気分変わるから。うん、誘惑、うん、やめよう、本当に引っ越したくなっちゃうからということで今日も最後までご視聴いただいてありがとうございました。以上、マスとヒカキンでした。うん、バイバーイ、バイバーイ。ズキュン。